VTuber とかね、推しがくしゃみするとね、助かるみたいなコメントが流れるじゃないですか。ということは、くしゃみをするとみんなは助かるわけですよね。そうということは、私がくしゃみしただけみんなのことを救えるということじゃないですか。ならちょっとたくさんくしゃみしたらもう世界が平和になってしまうのではないかという発想からさすがにちょっと1時間はしんどいと思うので、30分で強制的にくしゃみを出して、30分で何回くしゃみができるのかっていう検証をしつつ、みんなのことを救っていこうかなと思います。はい。一回かくしゃみ違いすぎん？うわ、出た。来た。笑っちゃったよ。ああ。あと一回。
記録